のこの裏のとこからさ、毒を出すんだよ。山かがしが素手でこうやって捕まえたとこが掴んだ頭の後ろのとこ掴んだ、でそこから毒が出てるから素手で触ってそれも目とか触って、だから絶対山かがし捕まえとかあと奥歯になってるから着替えるは素手だけど山かがしはってる。着替えはいいピッてやってあげる。こうやっていけばこうやっていけばいい。作ってあげれば。作ってあげればこの距離だったんですよ。1メーターぐらい離れて。手伸ばしてる。今年はまだ見てない。いや、見たじゃないですか。ちょっとあ、見たわ。そうだ。あれはちょっとさすがに邪魔できなかったからね。持てなかったです。濃い愛。